ダンパーの音がするね。反対側行く。反対側行く。反対。どうした？あ、カタツムリ。カタツムリじゃないのか。なんだろう、カタツムリか。今日は成分の金の食パンです。はい、ちょっと遅めの調子。いただきます。いただきます。私はパンが欲しいのだ。言えないのです。欲しいのだ。嘘でビビってる。気温が寒い。気温が寒い。12度、だいぶ暖かくなったね。春さんの後ろでみゆきが着替えてる。春さん、ガスでお湯を沸かしてます。換気扇はみゆきが今回している。あと3回ぐらいやれば暖かくなるかな。肌が丸まってます。もう寒すぎて速攻上がってきちゃった。もう顔と耳が冷たい。いた。なんだよ。うん、そう、今ちょうど12時くらい。47分。値上がりでコーンスープ。温まりましょう。春が反応してきましたね。春しゃ。いい匂いがするね。鼻くんくんくんってしてる。見つけた。出発します。皆さん出発です。めちゃめちゃ寒かった。あとちょっと待てれば変わったか。ダンパーのに乗らなければ。だって行ったら全然風止んでたもん。だけどね、でもね、ほんと耳がやばいからね。そしてこれからは伊良湖に向かいます。向かいます。出た後、お風呂が天然温泉風呂がやってなかった。ちょっと贅沢してホテルの入っちゃいます。温泉に行きます。行きます。産直あれですね、はい、すごい風車こちら先ほど買ったエビせんべいです。
ふわふわ。春も起きました。おはよう。うわ、20度ある。車の中だからかな。待って。よし。待ってよ。よし。あるよし。落ちた。うまいかうまいか。うまいか春。15度。だいぶ下がった。寒いけどね。お散歩待ちの春です。春。もう行こうね。お待たせ。ごめんね。じゃあ着こう。はい。お疲れちゃん。ですか、どうですか。美味しい。美味しい。静岡県三日日みかん。僕はプレモルもらい物です。じゃじゃーん、ミルフィーユ鍋。そしてこちらは茶そばです。お会いしてみました。静岡県産。いただきまーす。下手くそ。ちなみに春さんはこんな感じ。ここでくつろいだ。近いよ。赤。東北やばいって言ってた。今日ちょっとなんで。くらいの人たちは何をもらったらお土産にしようと思う。まだまだ食べれる？食えるね。本当に食える。舌が揺さっちゃった。どこで？ごちそうさまでした。春さん